Былыргы былжыктак жылым бырал ер бырамаммындатыгыр урук кок суулаап жылым улар ер улага түгер. Ал жар кайдага аспы жылым аңарыян昔サハ民族の祖先の世界、そして今私たちが生きている中津国の世界はサハ民族の親戚にあたるアイーという神様によって創造されました。広大な海と岩石に囲まれた母なる大地と太陽、そして葉が生い茂る木々、干ばつと氾濫を繰り返す河川が創造されました。このアイーと呼ばれる神様たちはユリュン・アールトヨンと呼ばれる至上の神に仕えていて、アバーフという長年の宿敵と戦っていました。しかしお互いに不死身であったのでどちらも勝つことはできませんでした。この戦いによって天がよろめいて中津国も揺れ出して黄泉の国も轟き出しました。そのためアイーとアバーフは休戦することにしました。でも盗賊として生まれたアバーフはシャーマンの神様であるウルートヤル・ウルーソルンに仕えているので、至上の神に仕えるアイーからはいつまでも追われる身でした。つまり互いに犬猿の仲なのでいつまでも折り合いがつくことはないのでした。天の国、中津国、黄泉の国のそれぞれの首領は中津国の中から運命の神としてオドン・ビース、チンギス・ハーン、ジルハトヨンの3人を判事として選びました。3人の判事は誰であろうとこの3つの国の基準軸を揺るがす者は罰すると誓いました。ユリュン・アール・トヨンという神様の弟、アイーン・ガシェル・トヨンの妻、アイーノ・ラウジン・ホトンが早産したとき、赤ちゃんは笑って叫びながら生まれてきました。これがオロンホの主人公の誕生です。赤ちゃんは生まれてすぐに怒って叫んで地面を叩き出して周りにいるみんなを殺したいかのようでした。この様子を恐れた3つの国の首脳が世界の判事に訴えると、判事は赤ちゃんを黄泉の世界にあるビョクチョギョル・ビョギョルケーンという魔女がいる3つのゆりかごの裁判所に送りました。女シャーマンのウダガンは、この子は心優しい人も残酷な人も中津国のすべての人々を押し倒し絞め殺してしまうだろうと歌いました。これはとてつもなく強い全世界を滅ぼせる人間が生まれたことを意味します。赤ちゃんの性格の悪い面を怖がった神様たちは、この赤ちゃんを天の果てに連れて行って渦のように旋回する鉄の山の八面の柱に魔法の縄で縛れと命令しました。この子は急速な成長を遂げてニュルグンボートルという中津国の人々の英雄になりました。神様は中津国に不幸と災いが起こった場合にだけ悪者を仕留めるためにこのニュルグンボートルを送り込むことに決めました。
中津国に降り立った初めての人間は、神様が天から送ったサハサールントヨンと妻のサビア・バーイ・ホトンでした。サハサールントヨンとサビア・バーイ・ホトンはアイー氏族と呼ばれるサハ人の祖先です。人々は広いサイダルクの谷に住んでいました。出産するサビア・バーイ・ホトンの陣痛が始まった時、アイーフトを呼びました。その後、アイーフトは3番の神になり、天によって白い馬の姿に変えられて中津国へ降りていきました。サビア・バーイ・ホトンは双子の男の子と女の子を見ました。このお産を手伝ったアイーフトはアリギスという祝福の歌を歌いました。神様は子供たちに幸福を祈って、男の子にキュンジリビネ、女の子にトヤールマコウと名付けました。子供たちが生まれて3日後、アイーフトは白い馬の姿になり、白い雲へ飛び立ちました。サビア・バーイ・ホトンは12人の女性を集めて盛大な祭りをしてアイーフトを見送りました。この双子たちが成長したある日、何か偉いことをしたくなったキュンジリビネは歌を始めました。若くて強いキュンジリビネは自分と戦わせるために天の国と黄泉の国から勇士を呼び出しました。キュンジリビネの高慢さは致命的になりました。3日後、三頭竜の姿をしたアバーフという悪魔一族の中で一番強いウオット・ウスターキがやってきました。ウオット・ウスターキはトヤールマコウを見て、この女は俺の花嫁だと言ってトヤールマコウを求め、また若いキュンジリビネを見て、こんな弱々しい若造がアバーフ勇士の私と戦えるわけないだろうと言っていじめました。ウオット・ウスターキはまだ若いキュンジリビネを打ち負かして、キュンジリビネの妹のトヤールマコウを連れ去りました。人々は土の神様アーン・アラヒチン・ホトンに黄泉の国の悪魔アバーフに文句を言いました。アーン・アラヒチン・ホトンは文句を聞いてユリュン・アールトヨンに助けを求めました。至上の神は中津国を守るためにニュルグンボートルに指示を出して、ニュルグンの姉のアイータルーン公と一緒に中津国のクラドクの谷に行くように言いつけました。ニュルグンの両親はアイータルーン公がいつも戦闘ばかりしているニュルグンと一緒に旅立つことを許しませんでした。その代わりに両親はアイータルーン公の弟のユルンオランをやりました。アイーウンスルーダガンという天の国のシャーマンはニュルグンと一緒に黒い雨雲に乗って中津国へ降りていきました。アイーウンスルーダガンの兄のムルジュビョギョは弟のユルンオランとアイータルーン公と一緒に黒い雨雲に乗って中津国のクラドクの谷へ行きました。兄弟とのお別れにアイーウンスールーダガンはアルギスという祝辞を歌って、何か困ったことがあったら助けに来てくれるよう約束を交わしました。自由の身となったニュルグンボートルは自分の力を試すことにしました。
石を打つと石は砕けて、足を踏み鳴らすと大地はうなり、嵐が起こり、石の塊が空に跳ねて、やがて雨のように落ちてきました。そのように十分に遊んだ後は寝転んで、そのまま30日も寝続けました。ある日、お腹が減って目を覚まし、森へ走ってバーイバヤナイという大河の神様に何か食べられる獣をお願いしました。この願いを聞いたバーイバヤナイは、ではお前が自分の力で運んでいけるだけの獣を与えようと自慢げに答えて森へ去っていきました。ニュル軍が周りを見渡すと、森から大鹿が戦いを挑んでくるかのように駆け出してきました。丸腰だったニュル軍は大鹿の頭をげんこつで殴り殺しました。ニュル軍はこの大鹿の毛皮で服を作って肉を家に持ち帰りました。次の日の朝、ニュル軍が庭に出ると、神様から贈られたジュラハラという馬がセルゲと呼ばれる馬つなぎ場に縛り付けられていました。この馬を30日乗り慣らして、やっと馬はニュル軍を主人と認めるようになりました。それからニュル軍はクタイバヒチラーンという鍛冶屋のところに行き、剣と甲冑を作ってもらいました。それらを身につけたニュル軍ボートルは、アバーフを征伐しに行くぞと開戦の誓いを歌いました。ある日の朝、ニュル軍は歌いながらユルンオランに自分の夢について話しました。ユルンオランの運命的な花嫁であるトヤルマ公の子心が白い鶴の姿で現れて、泣きながら助けを求めてきました。ユルンオランは花嫁を助けるため直ちに旅立ちます。振り返ると、アーン・アラヒチンという土の神様が占いをしていて、ユルンオランは3回死んでしまうが、3回とも復活してトヤルマ公と結ばれて幸せになるだろうと泣きながら予言して、ユルンオランに力を与えるため大地の母乳を与えました。ユルンオランが出発してすぐ、八つ足の化け物の姿で3つの日陰を持つオソヒハルブールと呼ばれるアバーフの勇士がやってきて、アイタルンコを連れ去りました。すぐにニュル軍ボートルが馬に乗って追いかけ、黄泉の国へやってきました。馬は火の海の前で立ち止まって、これから火の海を飛び越えるから気をつけるようニュル軍に伝えました。火の海を飛び越えてからオソヒハルブールを待ち伏せるために隠れました。やがてオソヒハルブールがやってきた時、ニュル軍はオソヒハルブールが乗っていた八つ足の化け物を切り殺し、アイタルンコを毛玉に変えて馬の耳に入れ、馬を内へやりました。
アイタルンコを奪われて怒ったオソヒハルブールは、お前は絶対に殺してやると言ってニュル軍を脅しました。こうしてニュル軍とオソヒハルブールの長い戦いが始まり、この戦いが続いたせいで黄泉の国が破壊されたため、アルサンドーライという黄泉の国の首領が天の国の首領に呼びかけました。天の国の首領は戦いの真っ最中のニュル軍とオソヒハルブールを抑え込み、この2人を太陽と月が生まれると言われている金の山にやるために、天の国から3人の傭兵をよこしてくれるように頼みました。やがて3人の傭兵たちはニュル軍とオソヒハルブールを追い出しましたが、金の山に行った後でもニュル軍とオソヒハルブールの海戦は続いて山を破壊してしまいました。3つの国の住人たちの訴えでジルガトヨンと呼ばれる神は、この海戦を黄泉の国の火の海を横断した先にある死の淵で行うよう2人に言いつけました。しかしその死の淵にある火の海で回転する島には、やっと2人が立てるような小さな島しかありませんでした。戦いに疲れたニュル軍がシャーマンである姉に助けを求めると、姉はニュル軍に精神の力を与えました。続いて黄泉の国のウダガンはオソヒハルブールに血を投げ与えて力を回復させました。オソヒハルブールはニュル軍を火の海に突き落としましたが、ニュル軍の姉がタンバリンを使って彼を助けました。そして今度はニュル軍がオソヒハルブールを突き落とした時、黄泉の国のウダガンもタンバリンで助けようとしましたが、ニュル軍の姉によってタンバリンが吹き消されてしまい、オソヒハルブールは火の海に落ちて死んでしまいました。勝ったニュル軍ボートルはハヤブサの姿になって奈落の底から飛び立ちました。そして姉のアイーウンスールーダガンに別れを告げて馬を呼びました。ニュル軍が馬の耳の中から毛玉を取り出すと、アイータルンコウが元の姿に戻りました。その後ニュル軍はアールティクと呼ばれた黄泉の国への入り口を永遠に封鎖して、姉と国へ帰っていきました。